今度はヒロに、今度はゴードンになっちゃった。綺麗になったけど、いつになったら元に戻れるんだ。ゴシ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 。うわー。あ、トーマスがやってきたよ。トーマス、待ってよ。二人で仲良くどこに行くんだろう。どこだここは。わあ、トーマス、エレベーターがあるよ。乗ってみようよ。パーシー、大丈夫かい？ちょっと狭いけど大丈夫さ。よーし、なんとか着いたぞ。やったー。パーシー、僕も行くよ。行くぞ。それー。よいしょっと。わあ、上は広いな。パーシー、もう行っちゃったのか？わあ、パーシー、すごいスピードだ。トーマスが来る前にちょっといたずらしちゃおう。本当のつぶつぶの粘土。よくぞ。うわー、なんだこりゃー。いたずら大成功だ。今度は滑り台で滑ってみるよ。よーし、行くぞ。それー。わー、今度は滑り台の下にスライムが。ひえー、気持ち悪い。ドロドロだー。トーマスもやってきたぞ。パーシー、なんだ一体こりゃ。ビヨンビヨン。トーマス、ドロドロネバネバして走りにくいよ。とにかくパーシー、操作場に急ごう。やっと洗車場に到着したよ。まずはパーシーからきれいにしていくよ。ゴシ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 。あれでパーシー、なんだか体が赤くなって長くなっちゃったぞ。今度はなんだかプニプニのハヤブサになっちゃったよ。ゴシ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 。今度はヒロに、今度はゴードンになっちゃった。綺麗になったけど、いつになったら元に戻れるんだ？お次はトーマスだ。ゴシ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 。イヤッフー！ピカピカのトーマスだ。お次は流線形トーマス。楽しいなぁ。トーマス、そろそろ行こうよ。ゴシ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 。うわー！あれ？どうしたんだよ、パーシー。あれ？トーマス。おかしいなぁ。僕の気のせいか。トーマス、そろそろ帰ろうよ。もう真っ暗だよ。それよりも見ておくれよ。夜は信号もチカチカ点滅しているし、いつもはあまり見ない生き物がたくさんいるんだ。パーシー、あんなところにお菓子があるぞ。わお、おいしそう。まだあるかもしれないぞ。探してみよう。青色の扉は？わあ、なんだこいつは。わあ、緑の扉には、わあ、お化けだ。寝ない子は誰だ？赤い扉には骸骨が入ってるよ。わあ、どうなってるんだ。パーシー、逃げるぞ。急げ。待て待て、寝ない機関車は許さないぞ。はっ、こっちからもなんか変なのが来たぞ。こっちに行くぞ。よし、パーシー、あのトンネルに隠れよう。わかった。わー、もうダメだ。待てなせー。食らうんじゃ化け物。バーンバーン。スライム爆弾じゃー。ちょっと2枚じゃー。ドーンドーン。あー、今度はお前たちじゃ。お前も二度と出れないようにしてやる。それー。わー、なんて強いんだ。やったー、倒したぞ。ありがとう、戦車さん。ところであなたは一体誰なんだい？トーマスもパーシーもまだわからんか。わしだよ、わし。とってかなかった今日。君たちの帰りが遅いから心配で見に来たんじゃ。さあ、帰ろう。ないとダメだ。
ひゃー、ムカデのトーマスに雲のトーマスだ。トーマスたち、今日はみんな眠っているぞ。ゴードン、トーマス、ジェームス、みんなどんな夢を見ているんだ？トーマスの夢の中を見てみるぞ。ヤッホー！わあ、黄色に青に緑に赤、いろんな扉があるぞ。あ、黄色の扉にはウィルソンが来たぞ。青と緑と赤の扉には、うわあ、ティラノサウルスだ。キャー！緑の扉には、なんだこいつは。あ、赤の扉には、俺様はカエルのゴードンだ。トーマス、僕も忘れないでくれよ。ひえ、一体何がどうなってるんだ。ムカデトーマスだ。ひへへへへへ。わあ、逃げろー。待て待てトーマス、逃がさないぞ。ひへへ。俺様はカエルのゴードンだ。びっくりトンネルがあるぞ。びっくりトンネルを抜けると、わあ、またムカデトーマスだ。へっへっへっへ。もっと急いで逃げないと。変身だ。これじゃなくて変身変身。ああ、違う違う、これも違う。ひゃー、早く早く。よし、バッチリだ。ひゃっほー。待て待てトーマス、うわー、挟まっちまった。よーし、優先権トーマスだって逃げるんだ。へへへ、トーマスどこへ逃げたんだ。こっちかな。へへへへ。ひえ、どこまで追ってくるんだ。トーマス、みんな助けるぞ。パーシーが助けに来てくれたぞ。うわー、なんなんだこりゃ。大成功だ。やっほー。待て待てトーマス、今度はスパイダートーマスだ。わあ、トーマス、とっても怖い夢を見ているじゃないか。今度はゴードン、どんな夢を見ているんだ。俺様カエルになったぞ。イヤッホー。カエルもぴょんぴょん跳ねれて楽しいぞ。ケイトリンの後ろに乗ってどこに行くんだ。イヤッホー。わあ、ここは僕の大好きな水がたくさんあるぞ。よし、ジャンプだ。行くぞ、それー。イヤッホー。ゴードン、ナイスジャンプだ。わわわわ、急に機関車に戻っちゃった。うわあ、ひえ、夢の中は何があるかわからないな。みんな、トーマスたちの夢の中の世界はどうだったかな。次の動画でまた会おうね。バイバーイ。